台風18号が迷走しそう。30秒で天気を解説するアバンギャルド河津です。大型で非常に強い勢力の台風18号は動きが遅く、2日水曜日には台湾に上陸する予想です。その後、金曜日と土曜日の予報円が重なっていますが、これはまだ進路が定まっていないことを表しています。雨の予想を見ると、台風18号とみられる雨雲は東シナ海で動きが遅くなり停滞します。ただ、西日本でも秋雨前線により大雨になるかもしれません。まだ予報にブレがありますので、このアカウントをフォローして今後の天気予報もしっかり確認してください。天気の質問のコメントもお気軽にどうぞ。